山肌が採石業者の手で剥ぎ取られ、無残な姿をさらけ出している栃木県久住町。人口1万7,000人、その8割が石と関わり合って生きている石の町である。埃まみれの柳の間を騒音を振りまいてダンプが走り抜ける。しかし不思議なことに、公害にまみれたこの町に公害反対運動が起こったという話は聞かない。みんなうち当たりでほら石目の方に出てますからね。それやめちゃえばまんまの悔やきだからほらね。町を歩けば石に当たるというこの町で住民はじっと耐えているようだ。町の助役さんは、よそから来た人は非常にこれも大変な町だと思うんですね。しかし住んでる人は特別な病気もないし、それに慣れちゃってるもんだから、私らはじめよそから来た人から見れば、なんか役場の助役そのものもそういう公害に対してのんびりしてるんじゃないかなっていうような感を持たれると思いますよね。かくて近代装備を駆使して採石業者は無尽蔵の石を掘り続けることとなった。億万長者と言われるある社長さんは、私はここの方にそういう反対運動なんていうことは我々が一生懸命気をつけてやってる分にはね起きないんじゃないかととにかく思いますね。パーッと入ってたんじゃなくても300年近く前からずっとこのやってるところ、また皆さんそれに従事して今日まで来たという町ですから。市民と業者とお役所が奇妙な融和を見せている。それがなくなっちゃうんで大変だとかなんだとかって。そんなの還元に見て人の山だからなくなっちゃったってしょうがねえなと思うぐらいだねんかね。百姓屋の手の考えやそのぐらいだね。この環境破壊を誰が止めるのか。